東京ベルギーで一番仲のいい先輩は誰？じゃあ山本選手からいきましょうか。長いですからね、やっぱりこうトップチームが。カーニアス藤本カーニアス先輩風があんまりないんですけど、カーニアス選手、はい、それがちょうどいいです。先輩感がないんで。結構仲良くしてもらってるんですか？うん、いや仲いいです。なんか結構一緒にいるし、サッカーの話もするし、ご飯も連れてってくれるし、仲いいですよ。はい。シーン。まあまあ確かに藤本カナ選手とかはね、まあ年もそんな離れてないですし。こいつめっちゃ来てる。こいつはなんか。ちょっと離れた選手からも出してもらいましょう。あ、松橋選手。いやもう。誰でしょう。新規選手。あ、小池純次選手。はい。もう結構仲いいんですね。めっちゃ仲いいです。めっちゃ。めっちゃ、ご飯めっちゃ連れてってもらってます、ね、来てた。キャンプ中。仲良くなるきっかけ何かあったんですか？俺が出された。いずれ。なんかケアの時間が結構同じで、話しかけてくれて、めっちゃ優しいんで、そっからっす、ね。結構みんな仲いいって知ってるんですか、小池選手と松橋選手は。なんかインスタ出てくる。決め顔した今のストーリーが毎回同じ顔で前に出して どんな顔で同じ顔で映ってるんですか。そんな同じ顔じゃないです。同じ顔っす。同じ顔カメラに向かってやった方がいいんじゃない。やる顔でもないし別に普通っすもん。一緒。へー、まあ、しょっちゅうだから一緒にそう SNS とかも見せてもらえるぐらい仲がいい、はい、それでも結構先輩ですけど嬉しいですよね、仲良くしてもらえたらね。大好きっす。すごいじゃあ千葉選手。違うでしょ、それは。違う。なんか湯下がりの先輩大体結構よくなんか話したりするんですけど、一番って言われると決めにくいです。難しいですよね、はい、確かにそれは本当そうかもしれないです、はい、一番可愛がってくれる先輩は、まあでもサッカーで言ったら一番アドバイスくれるのは吉田さんです。へー、まあ、キャンプでも同じ部屋でしたもんね、はい、確かに。キャンプ行ってない。石村選手も聞きましょうか。石村選手、ユース上がりの人ですね。例えば、まあ、C って言うなら森さん。森さん、森田。あ、森田選手のこと森さんって呼んでるんですね。あ、まあはい、そうっすね。そうっすね。みんな呼んでるんですか、森さんって。いや、呼んでないっす。森田初めて聞きました。以上です。以上です。ちょっとババに聞いてほしいです。俺の人です。いや、めっちゃ仲いいっすよ、あの人ね。え、そうなんですか。ママ先輩とめっちゃ仲いいっすよ。じゃあ最後にババチさん。一緒の誰か。せや。何よりこれがきつそうじゃん。ないっすよ、マジで。せや。元さん。確かに。いや、先輩じゃん。元トレーナーさん。仲いいっていうか、面白いな。ずっと俺、リハビリなんで、ずっと一緒にいます。もうワイプで出てるようになってるのか。ずっと能登さんと一緒です、今は。これからも多分。これからも多分。ちょっと。能登さんです。
私トレーナーの方とはやっぱ怪我した間とかずっと一緒にいるじゃないですか。本当に濃密な時間になりそうですよね。はい。いろいろこう聞いてもらったりとかもして。頑張ってます。今の一番はノトトレーナーと言いました。丸々に一言言いたい。だんだん難しい。ジョエル難しいな。ああいた。ジョエルさんに。ずっと。声がでかい試合中のちょっと僕も違う。あ、なんですか。声が高い。声が高いでかい。高いでかい。ダゾーン見てたんですよ俺。あのこの前の開幕戦。めちゃめちゃ聞こえるんですよ。甲高い声が。ちょっと塩マイク拾いやすい声ってあるんですよね。確かに。かこの顔で高いってのはちょっと。なんかな。以上です。なるほどね。一言、はい、これはもう言いたかったからしょうがないですよね。リシトもあります。あ、わかりますか。髪染めてるけど似合ってない。それについてはどうですか、ご本人としては。いや、似合ってないですか。でもそんなの気持ちないのではない。わかんないですもんね。うん、やれならもっとなんか大胆にやってほしかったなって思われますね。じゃあちょっと馬場には期待ですね。でも黒髪です、ね、奇抜なやつが、ま、来るんじゃないですか。染めようと思ってます今のとこ。別にそれでポリシーとしてあるんですね。まだ染めないっていう、はい、ま、調子乗れないですね。俺は調子乗ってない。調子乗ってわけではないです。まあ、確かに髪の色は一番は茶色は茶色ですよね。はい、ね、まあそれは染めたんで。そうですね、染めたんで。でも似合ってます。どうすか。そうすか。ごめんなさい、なんとなくフォローしようと思っちゃったんです、すいません。なんかあれ、松橋選手だったら聞きたいですね。丸々に一言言った。ハセ君っす。そっちは僕じゃない。僕じゃない。言いたいならいい。ハセ川選手に。顔がでかいです。お前マジ殴る。ハセ君、顔がでかいっすよ、マジ。存在感が大きいっす。あれ、いい意味ではない。いい意味です。ちょっといつマジ悪いから。こういうところなんですね。これそうです、悪いですよこいつ。あれ、一番悪い。キャンプ終わってから一回も自分の汗かいてないです。全部先輩に送った。で、しかもこいつ人の部屋に、あ、これ言っていいのかな。一応聞きました。一応カットされて。俺、リハビリだから早く部屋出てチェックアウトしたんですよ、こいつと一緒の部屋で。あれか、お前それ根に持ちすぎじゃない。お前で、なんか忘れ物あったって聞いたんですよ。毎日行ってくる。そしたら、あ、ガムあったよっつって、ガム忘れてたんで、で、ガムもらったんですよ。それで後から俺、そういえば机に置いたのどうしたかなと思って。で、それ聞いたんですよ、なかったって言ったら、もらった。こいつマジで悪い。ちょっと、松橋選手のちょっとそういういいところいろいろ出てきましたね。いいところなんですかね。らしいところ。じゃあちょっと次行きましょうか。行きます。ちょっとこれは今回いい話聞けるんじゃないかな。プロフィールの紹介で、選手アンケートで昨年一番感動した試合、一番悔しかった試合、4人が全部一緒でした。まあ、あの山田選手はちょっともうトップに行ってたんで違ったんですが、その理由を教えてくださいって。だからまあ4人ユースで一緒に試合してたじゃないですか。で、覚えてますか、一番感動した試合なんて書いたか覚えてますか、千葉選手。あのクラブエースのエガルタ仙台戦です。その通りです。感動した試合、ちょっとこれユースの試合を見てないっていう方のために、まあ、どんな試合で、どんな感動があったのか、うまく説明してくれる方いらっしゃいますか。じゃあ石浦選手いきます。何でもいいですか。せやで、なんで俺なん。いや、ユアが決めたんです。あ、そうか。じゃあ喋り下手なんで伝わらないです。若干ちょっとその心配が今あるんで。じゃあ馬場選手いきますか。だって、普通にその試合ですね、はい、まあ、クラブユースのグループ予選か、うん、で勝たなきゃダメで、はい、相手ベガルタ仙台で、引き分けでも敗退だったんで、で、まあ、前半 0-0 で
まあ、いいサッカーはできてたんですけど、なかなか点入んなくて、で後半の35分ハーフか、最初の方に35分ハーフで、まあ、時間少ない中で10分ぐらい、後半の10分ぐらいに決められて相手に、それでもう結構みんな焦り出して、そこからもう攻めれるんですけど点入んなくて、でどのくらいだ、30分ぐらいだったの、ロスタイムじゃない、30分ぐらいにコーナーキックからキャプテンがヘディングズカーン行ってくれて、来たってなって、そこからもうずっとボール持ってるんですけど、まあ、俺もちょっと後ろの選手ですけど、ちょっと前行って決め落としたんですけど、ヘディングで全然入んなくて、あもうこれやばいなと思って、もう最後、もう最後のプレー、ワンプレー、ラストワンプレーぐらいで、タイガが、タイガじゃないか、カイト、カイトのクロス、ヨコカイト、エンドカイトって選手のクロスに2年のやつが合わせて、うん、やったと思ったんですよ。でキーパーはもうファインセーブして、うん、そしたらコンコンと転がったところに10番いて、いるんすね、いるんすよ、バーンって振り抜いて、シャーって喜んで、もう、でもう本当ラストプレーなんですよ。で、なんか、でも喜びにベンチ行くんですよ、うん、でもなんか、ベンチのとこ行かないで、なんかコーナーブロックすぎて、うん、なんかよくない、めっちゃ先まで行く、30メートルぐらい走って、30メートルぐらい走って、グラウンドから外に出て、もう嬉しすぎて、もうなんかトイレの方まで行ってたよ、こっちまで行って、でもなんか、その時にもう一人変な人、変な方に走ってった人がいるんですよ、それがまあ5番の馬場聖也なんですけど、みんな開けて、こう、ゴールあって、もう今決めて、ここにいたんですよ、なんかこの端っこに、サポーターというか、あの、よっしゃーって言ってみたら、サポーターめっちゃ喜んだんで、もう気づいたら、そっち走って、抱き合ってました、でもそれは、めちゃめちゃ嬉しかったです、ね、感動のシーン。感動しました、石浦選手、めちゃくちゃ感動しました、はい、試合後泣いちゃいましたね、そうなんだ、千葉選手も、はい、同じくす、これ松橋選手、自分が決めた試合が一番やっぱり感動した試合、はい、そうっすリース感動した、まあ、ボールが転がってきましたね、これのところに乗ってきました、しかり同じことしか言わない、でもオフサイド説あったよな、あれ、うん、まあでもそれが悪いヘリングだ、松田さん、すごいどうす、へー、で、山本選手はその試合はもちろん、いや聞いて、見てボールシーンだけ見たぐらいですか、いや、それは綺麗だわ、だって群馬でやってたんでしょ、来ないんすよ、いや、俺、違うっすよ、俺オフの日行ったっすよ、1オフの時ガイナーレ鳥取戦、群馬まで見に行ったっす、でも連絡も何もしてこないんですよ、おめでとう、何も来ないっす、いや、ツイートしました、ツイートで滑ってたんですよ、ツイートしましたそれで分かってくれよと、はい、俺は言ってたぞ悔しかった試合が、これ、石浦選手覚えてます、名古屋、クラブレストの、うん、仙台の次だっけ、スポン次ベスト8、ベスト8で、うん、グランパスにボコボコにされたってやつですね、何点取られたんですか、ボコボコすごい 2-0、 2-0 的には、まあでもスコア以上の差を感じた試合だった、はい、そっか、なるほど、これが皆さん共通の悔しかった、そして感動した試合です、早っ早っ